皆様、本日はですね、唐揚げなんですけれども、こちらニンニクをめちゃくちゃ入れて、鬼ニンニク唐揚げ、もう鬼ですね、を作っていきたいと思います。で、今回すりおろし、下味の段階で8個ってなんだ、8個めっちゃ入れるんだけど、かつ普通のね、こちらのやったやつは余ったのは最後素揚げにして一緒に食べようかなと思います。はい、じゃあやっていきます。まず今回ね、普通にこの唐揚げ用として買ったんだけど、今回こちらの普通の鶏もも肉 947g あるんだけど、プラスもう1枚、これがね、賞味期限的にも今日までだったから、こちらも仕込みに使って今回全部唐揚げにしちゃいます。こちらたっぷりですね。でここに一応まず生姜1かけ、大体大きさ的にはニンニク1個分ぐらいですね。一応生姜も入れます。すりおろしですね。で生姜すりおろしたら、あとはニンニク8個分全部すりおろします。では8個分これですね、すりおろしました。まあ大量、超指疲れる。まあこれ作る場合はね、普通にチューブでも缶にしようが、結局やっぱね、普通のね丸々のやつをすりおろした方が絶対味は、香りとかがねいいと思うので、ただまあ結構重労働なんでチューブでも大丈夫です。じゃあお醤油大さじ3杯にみりん大さじ2杯、お酒も大さじ2杯。ちょっとすりおろした部分きれいになりました。はい、でここにごま油大さじ2杯、味の素少々、ちょっとしっかりめかな、胡椒、でこれでまずしっかり揉み込みます。でここに卵2個全卵でいいです。はい、卵2個入れて、これもよく混ぜ合わせます。ではこの状態で半日ほど冷蔵庫でつけておいてください。ではこちら、もうめちゃくちゃニンニクに漬け込んだ鶏肉ですね。もう開けたらすんごい匂い。はい、で今回は片栗粉2と小麦粉12対1の割合で衣を作ろうかなと思っております。まず片栗粉2カップ分、片栗粉約2カップ、小麦粉約1カップですね。でここに衣の中にガーリックパウダーですね、こちらを少々入れます。大さじ1/2ほどですね。でこちらを混ぜ合わせます。そしたら鶏肉、今回は衣に混ぜ込むんじゃなくてちょっと薄めにつけようかなと思うんだけど、では鶏肉をパパッとつけて、余計な小麦が落ちたら、はい、これどんどん置いていくんだけど、このまだねこういう感じでちょっと粉がまだ白い状態、この状態で揚げちゃうと結構油が汚れやすいんですよ。なんでつけ次第ちょっとずつちょっと置いていって、どんどんでちょっと水分がにじみ出てきて、衣がウェッティな感じでね、ちょっと濡れるまで放置していきます。1個ずつつけていけばそんな感じになると思うので、まずバーってつけて、余計な小麦を落として放置、これを繰り返していきます。もちろんね、粉を直接もこの中に入れて、いつもね僕が作ってる唐揚げみたいにしてもいいんだけど、そうしちゃうとちょっと衣がニンニクが結構多いから焦げやすくなりすぎちゃうかなと思ったんで、今回はこんな感じにしております。ニンニク結構焦げやすいからね、生のニンニクとか炒めてたらよくわかると思うんだけど、こんな感じでちょっと薄い衣が
がついてる状態のを量産していきます。じゃあ衣薄くまとわしてちょっと放置してだいぶドゥルッとしてきたら、いつもよりは多分ね衣がこれは少ない感じになりますね。じゃあ今ちょっとね温度上がりすぎてるんだけど、だいたいね180度よりちょっと少ない170度ぐらいでまずで、今回結構お肉自体がそんな大きくないので1分30秒ぐらいかな、まず揚げていきます。はい、まあちょっとね高めの温度にしとけばたくさん入れてもね温度が下がってちょうどいいぐらいのなると思うので、最初入れるとき180度ぐらいで入れてあげたらいいと思います。ほんともう1分30秒ぐらい、ちょっとね今回は衣に色がつきすぎてないぐらいで1回揚げます。で余熱で中まで火を通しますね。それでじゃあまず1段階目の揚げが終わりなので、こちらで一回取り出しておきます。でこちらあと余熱で中まで火を通していきます。じゃあ残りもどんどん入れていきます。低い温度でね長時間揚げたら焦げる心配はないんだけど、長い間ね火にかけてるんでやっぱお肉が硬くなっちゃう。それよりも中が少しまだ完全に火が通ってない状態で揚げ終えて余熱で火を通す方が柔らかくてジューシーな唐揚げになるので、できれば170度で1分30秒ぐらいでやってあげてください。今回はちっちゃい唐揚げだったんで、僕がいつも作ってる大きめのやつねだともうちょっと時間がかかります。はい、じゃあ最後1段階目のやつを2度揚げしていきます。温度180度まで上げて、まあ大体カラッと揚がって見た目がねいい感じの揚げ色になればいいんだけど、まあ目安としては1分もいかないかなぐらいですね。じゃあ2度揚げやっていきます。2度揚げの方がね多分音が結構パチパチしますね。水分が出てきてるんでいきます。あ、そうでもなかったね。あ、来た来た。この音がいい感じにカリカリになる証拠ですね。余計な水分を上げている段階ですね、これで。はい、これでまあ大体1分ほど、まあ色を見てですね。多分結構ニンニクの香りがすごい。めっちゃいい匂いする。唐揚げってなんでこんなテンション上がるんだろうね。やばいよね。めちゃくちゃいい匂いする。いつももねニンニクの香りするけどその日じゃないよねやっぱ。でもさ唐揚げ屋さんでさ必ずさ味とかで醤油とかニンニクとかだったら絶対ニンニク買うよね。ニンニクだね。ニンニク醤油が最強よ。はい、じゃあ1分ほど経ったんで開けていきます。はい、じゃあこちらで鬼ニンニク唐揚げ完成。じゃあ実際食べていきたいと思います。では早速実食していきたいと思います。いただきます。いただきます。ゴリゴリよ。じゃあいいっすか食べて。どうぞどうぞ。あ、もういただきます。音ちょっとこの小ぶりのやつねいただきます。めっちゃうまい。ニンニクうまっ。これは今までそのニンニク味の唐揚げって食べたことあるんですけど、やっぱりちゃんと生のやつを使ってるから香りだけじゃなくてニンニクの旨味みたいなのもすごい感じる。本当に名前が鬼ニンニクってもうふさわしいもん唐揚げ。
超味しっかりしてるね。めっちゃうまい、こうちゃん。一日漬け込んだからね。衣の感じも最高。あとやっぱりこうちゃんのすごいところって、その唐揚げの味によって少し衣を変えてくれてんだよね。今回のその唐揚げの味にすごい合ってる、このちょっと薄い衣、ガリガリで。ちょっと分厚くしちゃうとね、ニンニクの香りが強くつきすぎちゃって焦げやすいから、今回薄めにしたんだけど正解だったね。めっちゃうまい。めっちゃ、しかも全然くどくないの。すごいなんかね、何、唐揚げでこんな言い方おかしいかもしれないけど、あっさりしてる、個人的には。すごいねこれ。めっちゃうまい。だけど中はジューシー、めっちゃうまい。こうちゃん、素揚げのニンニク、うまっ。ホクホクな感じ。じゃあこれね、一緒に食べたら絶対うまいよ。やべえわそれ。ちょっと一緒に食べて。これね、今までのその唐揚げこうちゃんが作ってくれた中で多分圧倒的なお酒に合う、これ。合う。ちょっとね、マヨでいきますね。いきます。素揚げしたニンニクとの相性抜群。超うまい。幸せ。一応素揚げしたニンニクは、岩塩とあえてるんだけど、逆にこれと一緒に食べた時のこの塩加減がちょうどいい。ちょうどいいね。もう本当にこれお酒に合うと思う。でもなんかやっぱりチューブでも十分美味しいんだけど、生のニンニクすげえと思った。すごいね。ほんと全然違う。すぐ分かる。気に入ったんだね、一緒に食べるの。めっちゃうまい。味変するって意味だったらポン酢とか、マヨネーズとか全然ありなんだけど、今回のこの唐揚げはできればそのまんま食べてもらいたい。本当にうまい。本当でもあとニンニクの素揚げと一緒に食べるのめっちゃ美味しいから、一緒に素揚げも作ってほしいね。だからもう完全にもう口臭とかそういうのはもう完全に無視して、がっつり食べてほしい。本当に何も気にせず食べられる意に。ということで、本日はですね、鬼ニンニク唐揚げをこうちゃんに作っていただいたんですけど、もう一度食べたらもう超癖になる味になってますね。本当味もそうなんだけど、もう香り、あと食べた時のこの生のニンニクっていうのが、そのチューブでは絶対に味わえない感じになってて、超うまいです。本当に今まで食べたそのニンニク唐揚げの中でもう絶対一番うまいです。なのでニンニク唐揚げ好きな方はぜひ作ってほしいなっていうのと、もちろんね、ニンニクが好きってコメント書いてくださった方結構いたんで、そういう方にはもう超おすすめのね料理になってるんで、作ってみてほしいなと。で、唐揚げの感じ、いつものこうちゃんが作ってくれてる唐揚げの衣とはまた違った、衣の付け方なんで、こちらの方がよりザクザク感が味わえると思うんで、ぜひ皆さん試してみてください。ということで、本日は以上になります。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。最後までご視聴ありがとうございました。またね。バイバイ。